当だよ。そこで行かさなあかんってあんた。ブシュンじゃないって。処理しとる場合か。ブシュンしとる場合じゃないぞ。花そこにおると巻き添え食うぞ。見学する花や。花何やっとんの？お兄ちゃん大丈夫でしょうか。じゃあほら仕返ししておいでよ、翔ちゃんに。どよーん。あたちの大兄ちゃんに何するんですかって。